ここの姉妹ゴンパが田んぼ地のゴンパなんで。はい。倉岡隊のドームテント、これが8メートルテントってやつかな。すごいですね。うわー、これ倉岡隊のテントがこれなのかな。なんかあるこれ。お、やってますね。やってますよ。お湯ありました？俺あんまないんすよ。あんま、ね、少ないですよね今日ね。みんな一気にやってくから。そっか、ちょっとしたら洗い物してる。おお、すごい天ぷら。おお、美味しそう。これお昼ご飯？はい、お昼ご飯です。ランチ？真下向け、はい、ほぼこれで OK ですね。止まった、はい、OK、 あ、いいの食べながらざっくりつけるんですか。いや、着きました。やっと ABC に来ました。ふらふらです。助けて。でも頑張ります。はい、僕は
どうですか。最高ですね。雪降ってますけど。チャンスね。どうも。ありがとう。新鮮に着きました。ありがとう。はいはい。今日は C2 から C3 です。
8000メートルを超えてきます。頑張ります。エベレストに感謝です。見えてますね。着きました。イエーイ、着きました。
お疲れ様でした。よしとするということで、僭越ながら乾杯の運動で、では皆さんおめでとうございます。乾杯。乾杯。乾杯。どうも。おめでとう。どうも。おめでとうございます。どうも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 、おめでとう。どうもどうもどうもありがとうございます。どうもどうもどうも、I am John、 ありがとうございます。世界7大陸の最高峰をリレー形式で登頂成功です。世界最高峰だ。先月17日快挙が達成されました。それは
標高8848メートルある世界最高峰の山エベレストの登頂。これまでチャレンジした人は累計8306人で、その登山中の死亡者は288人と、およそ29人に1人が登山中に命を落としている過酷な山。日本人も179人が登頂を果たしていますが、今回の登頂は非常に珍しいケースとなりました。佐藤ありがとう。佐藤あげるな、約束守ったな。登頂をした人たちは広告代理店を手掛ける会社の普通の会社員3人。これまで28人の社員がリレー形式で世界7大陸にあるそれぞれの最高峰の山の登頂を目指し、セブンサミッツプロジェクトとして取り組んできました。今回のエベレスト登頂でプロジェクトは達成。今日その記者会見が行われました。約5年間、この思いを抱き続けてエベレスト登頂をようやく果たすことができた夢の集大成と、新しいチャレンジをして新しい貢献をしていくっていうのは、この冒険が自分の人生に生かせる。挑戦する心を持ち努力する人が会社を良い方向へと導いてくれる。社員教育に投資することで成長を促したいという思いから始まったこのプロジェクト。社員28人が挑戦し、一人も脱落することなく快挙達成となりました。新しい世界を切り開く、これ勇気ある行動、勇気ある冒険心、こんなのが、新しい日本人、これを作っていくんじゃないですかね。